2023年先発ローテーションに定着したスピードボールが持ち味の右腕才木浩人。才木はこの年一時は防御率1位となる活躍を見せ、チームの日本一に貢献。さらに侍ジャパンとの壮行試合であの大谷翔平から衝撃弾を浴びて悔しがる姿を見せたことで、他球団ファンからも知名度が向上し、飛躍の1年となりました。今後も活躍が見込まれる才木。そんな才木は過去に笑顔が消えるような苦難を経験したこともありました。今回は阪神の次期エースと言われる才木の経歴から、そんな才木を襲った苦難について、そして飛躍につながった経緯を紹介します。阪神のエースとして期待された才木浩人の悲劇。才木は1998年生まれ、神戸市西区出身。もともとはキャッチャーでしたが、肩の強さを買われ、中学2年生の秋に投手へ転向しました。高校時代は1年生の秋からベンチ入り。3年時の兵庫大会で多くのスカウトから、ストレートの質ならナンバーワンと言われていました。身長187センチ右腕から投げ下ろすストレートは最速148キロ。高校入学時は120キロだったので、約30キロ伸びたことになります。そんな才木が通っていた須磨松風高校は、須磨高校と神戸西高校の統合により2009年に新設された県立高校です。野球部は2015年の春に県大会3位、夏ベスト8など着実に力をつけており、才木の指名で須磨松風高校の存在が一気に広まりました。甲子園への出場は叶いませんでしたが、才木は公立の星とされ、NPB や MLB のスカウトの注目を集めました。また、学校では学級委員長も務めていたといい、プロのスカウトから真面目さも買われたのでしょう。そんな才木は2016年、地元の阪神タイガースから3位指名を受け、プロ入り。会見で才木は、藤浪晋太郎投手を超えたいですと決意表明。1年目の2017年から1軍デビューを果たし、2018年には19歳で1軍開幕ローテーション入り。81回を投げて6勝を挙げ、荒削りながらも順調にエースへの道を邁進していきました。しかし翌19年5月、才木に異変が起こりました。ドアノブに手をかけてドアを開けようとするだけで感じる右肘の痛み、歯磨きをしたり、ふと頭をかくときでさえ痛みが気になる日々に、虎の次期エース候補は次第に笑顔を失っていきました。そして才木は2020年、トミー・ジョン手術を受け、2021年までリハビリ生活を送りました。そのトミー・ジョン手術は才木にとって転機だったといいます。才木は手術後の変化を語っています。小指や薬指と内側の筋肉はつながっているので、リハビリで集中してトレーニングをして強化をしていたら、そこの効きがすごく良くなりました。リリースの時に手首がブレたりせず、きちんとまっすぐに立って、指先にかかって押し込めている感覚が生まれました。そこは手術前より力強くなったなと感じていますと、手術後に新たな感覚をつかみ、前向きさを取り戻していきました。リハビリ中にも怪我をしないと得られなかったことがたくさんありました。今これくらいの球を投げられるのであれば、もっと良くなる手応えがあります。未来は明るいですと笑顔で話していました。大谷翔平の衝撃と2023年シーズンの活躍。2021年シーズンは育成選手としてリハビリに励んだ才木。22年2月12日に実戦復帰登板、5月4日に支配下選手登録され、背番号35で1軍に合流しました。そして久々の1軍での登板となった7月3日の中日戦。才木は最速153キロの直球と鋭く落ちるフォークを軸に5回を5安打、無四死球、5奪三振、無失点の好投。2019年5月1日の広島戦以来、1159日ぶりの白星となる復活勝利を挙げました。2022年はリハビリ明けということで8試合に先発し、4勝ながらも防御率は 1.53。
売りであったストレートはさらなる威力を増し、手術前よりパワーアップした姿をファンに見せ、今後の活躍に大きな期待を残しました。そして2023年、才木は侍ジャパンとの強化試合に先発。経験を積ませてやりたいという岡田監督の期待の表れでもありました。才木は初回2アウト走者なしで野球界の頂点に立つ大谷翔平を迎え、堂々の直球勝負。初球ボールの後見逃しファールで追い込むと、最後は高めの154キロで空振り三振に仕留めたのでした。大谷の初打席に注目が集まる中での才木の回答、 SNS 上では、才木のまっすぐえぐ、才木えぐいわ、大谷相手に全球ストレートで三振って、才木の凄さが世界にバレてまう、才木が全国区になってしまう、才木の一生の思い出の予感、才木くんがここまで来たことが心の底から嬉しいと絶賛の声にあふれていました。しかし才木は大谷との2度目の勝負で、カウントワンツーから低めに決めたフォークを大谷に膝をついてすくい上げられ、バックスクリーンに放り込まれてしまったのでした。大谷に驚愕のホームランを打たれた才木は、思った通りいいところにフォークを投げることができた、その初見のフォークを完璧に打たれてしまったことがとても悔しいですと振り返りました。本気で悔しがる才木に対し、ファンからは、大谷ならしょうがないじゃなくて、本気で悔しがれるのが良い。大谷以外は抑えられてたから問題ないよ。他球団ファンだけど好感度上がったと称賛の声が殺到。才木のストレートとフォークを評価する声も多く上がり、あの侍ジャパンとの一戦で才木の知名度は全国区になったのでした。そして才木は壮行試合で受けた評価通りの活躍をシーズンでもします。4度の出場選手登録抹消を経ながらも、キャリアハイの8勝をマーク。自身初となる開幕ローテーション入りも果たし、リーグ優勝を決めた9月14日の巨人戦も先発として7回1失点で勝利に貢献。同24日の対中日戦、10回130球無失点。0対0の引き分けに終わったため、2度目の完封勝利とはなりませんでしたが、エースの風格を漂わせる登板でした。2023年は118回3分の2を投げて8勝5敗、防御率 1.82 の成績を残しました。新しい力が必要とする岡田監督の前で、才木はエースになれるのか。才木の投球に関しては、あのライバルチームの主力選手たちも舌を巻いています。昨年の夏、球界がオールスターウィークに突入した際、前世のコーチでベンチにいた岡田監督。試合前に休憩スペースでくつろいでいたところ、DeNA の東に、ほんま、ええ球投げるよな。今、球界でナンバーワンやな、と素直に絶賛。恐縮する東の横には、巨人の岡本和真と中田翔。岡田と東のやりとりを聞いていた二人。岡本は岡田監督に対して、阪神にもいるじゃないですか、才木のフォーク、あれは絶対に打てませんと才木のフォークを絶賛したのでした。中田翔もうなずきながら、あれはえぐいと口にし、才木の実力はすでにライバルの巨人にも知れ渡っていたのでした。これを聞いた岡田監督はとても嬉しそうに笑っていたそう。このオールスターの場での発言はあくまで個人的な意見、岡本と中田翔の才木への素直な気持ちだったのでしょう。岡田監督は日本一を達成した後に、当然新しい力が必要よ。同じメンバーでは戦えないよ。そこの上積みやな、と語り、連覇に向けて新しい力を求めました。日本一から一夜明け、ビールかけの余韻に浸ることなく危機感を口にしました。24年も村上頌樹、大竹、伊藤将司、青柳晃洋、才木とエースが 4,5 人いる先発陣になりそうです。優勝旅行先のハワイでもトレーニングをしていた才木、上つくことなく来季を見据えていることを示しています。才木の進化がとても楽しみです。才木浩人の経歴、進化についてお送りしてきましたが、いかがでしたでしょうか。
再起の良さ、投球術についてご意見、ご感想がありましたらコメント欄で教えてくださいね。この動画が面白いと思ったら高評価ボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。今日も動画を見てくれてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。